それではここからは誰でもヒーローの内山純子さんにお話を伺います。こんにちは。こんにちは。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。今非常にね、笑顔で参加してくれてますが、今どちらから答えてくださってますか？今フィリピンのセブ島から、中継させていただいております。はい、そうですよね。フィリピンのセブ島といえば、なぜか日本ではあまり報道がないんですが、昨年の12月16日、超大型台風22号ライが到着して、現地なかなか大変なことになっていると伺っております。当日も純子さんはいらしたんですか？はい、そうですね。当日もというか、もうずっと8年間こちらに住んでましたので、当日ももちろんこちらにおりまして、なかなかこのセブっていうのはもともと、そういった台風が直撃しない場所っていうふうに言われていて、結構ニュースは流れてたんですけれども、みんな少し余裕な、感じでいたんですけれども、もうだんだん8時ぐらいになったら、もう外の天気とか風の音がちょっとおかしくなりまして、で窓から外を見るとちょっと飛んでちゃいけないもの、なんかトタン屋根とか、結構大きな枝とかがすごい飛んでいて、それが壁にバーンと当たるような音とか、すごい音がしていて、ちょっとこれは普通じゃないなっていう風な一夜で、もう本当に眠れぬ一夜を過ごした感じですね。そうですよね。私もセブ島3回ほど行ったことがありまして、またオンラインでね、英語を学習するなんていうのを推奨したり、いろいろなんでしょうね、紹介していますので、すごく親しみの多い場所、知り合いもたくさん住んでいるんですが、確かに台風が多いフィリピンの中ではセブ島って来る来ると言いながら来ない台風が、そうなんですよ。ちょっと狼少年みたいな、そうなんです。みんなちょっと余裕だったんですよ。今回も心配だけど大丈夫だろうなんていうのが今まで何回もあった中で、そうなんですよ。今回はもう本当に直撃してしまったと。そうですね。で飛んではいけないものが飛んでいた。本当に怖いですよね。そうですね。翌朝も本当に外に出てみたら、もうありえないぐらい巨木、大きな木が倒れていたりとか、あとは電柱ですね。電柱がたくさん倒れていて、あとは商業施設の窓ガラスとかはもう全部割れていたりとか、屋根がそのままスポンと飛んで、どっか違うところに移ってしまっていたりとか、結構ひどい状態でした。はい。そうですよね。ある友人なんかは爆弾が落ちたみたいな様子だったなんて表現をしている人もいましたが、爆弾とかあと竜巻のような状態で、ただこの風が吹いたっていうよりも、もう本当にぐちゃぐちゃってなって、もう本当に大変な状態でしたね、本当に。はい。そうですよね。くしくもと言いますか、純子さんはこういったご体験が初めてではなく、はい、フィリピンにいらしたきっかけもこの台風と関係していたんですよね。そうなんですよ。実は8年前にちょっとこのフィリピンで、これ観測最悪な6000人も亡くなるような台風がありまして、でそのニュースを日本で聞いて、その当時はね、このニュースはすごく日本でも報道されていたんですよ。でそのニュースを聞いて、何か自分にできることはないかなと思って、こちらのセブにボランティアとして来て、でちょっとこのフィリピン人のマインドというか、多分今私大変です大変ですとか言ってるんですけど、声が非常に明るくて多分笑ってるので、大して大変じゃないと思われてしまうんですけれども、これがなんかフィリピン人のマインドで、で本当に今本当に大変なんですけど、みんなフィリピン人前向きに笑って笑顔で過ごしているんですけども、今私もフィリピン人化しちゃってるんですけれども、当時の私はやっぱり6000人も亡くなっているところで、きっとみんなね、悲しみに暮れているんではないかと思ってたんですけども、すごいみんな笑顔だったんですよ。であれと思って、大丈夫だったんですかとか聞いたら、いやもうね、友達も死んじゃったしさ、家もなくなっちゃったし、あはははとか言って笑ってるんですよ。で当時は私はこの人たちはどうしたん大丈夫かなって思ったんですけれども、なんかね、理由を聞いてみると、このね、どうしようもない時に泣いていたってしょうがないでしょって、泣いてたら周りの人たちだって悲しくなるし、周りの人たちが悲しかったら自分がもっと悲しくなるでしょって、でこんなどうしようもない時は笑って乗り越えるしかないんだよって、フィリピン人はそうやって生きてるんだって話してくれて、すごいなこの人たちと思って、でそのなんか人柄に惚れて、私このセブに移住してしまったんですね。でまさにそれが今起きているような状態で、本当に大変でどうしようもない。しかもこのコロナからですかね、この台風だけじゃなくて、コロナでもう観光業とか留学も全部そうですし、もう全部ダメになって、でやっと観光が再開されるってちょっと気持ちが明るくなったら、このオミクロンになってまた心が潰されて、その最後の最後にこの台風みたいな。だけどみんなフィリピン人めちゃめちゃ笑顔で明るく頑張っ
ってます。本当にもう、はい、心を突き動かされるお話がいっぱい出てきて、どこから突っ込んでいこうか難しいんですけれども、もうね、はい、本当にそもそもね、その台風支援きっかけで入って、その時はご自身のマインドとの差をすごく感じて、で今本当にお顔を見ていても明るい純子さん自身がそうですね。で、そこでフィリピン化といいますか、8年間された後での台風が過ぎての朝、はい、どうしようと思いましたか？いや、これも本当に私、日本でも東日本大震災の支援活動とかをしていて、まず何をしなければいけないかっていうのが、幸い頭の中にリスト化されていたので、まずジェネレーター買って、ガソリン買って、水買ってみたいな、結構フィリピン人ってその辺のんびりしてるので、ワンアクションが結構遅かったんですよ。なのでまだパニックになる前に必要なものを抑えて、もうすぐにでもその支援活動ができる体制、自分たちがNPO、NGO としてすぐに動き出せる体制を取ろうと思って、幸いうちのフィリピン人スタッフもみんな被災してたんですけれども、朝早くから出勤してくれて、初動がスムーズにできたって感じですね。なるほど。もう本当にね、先ほども触れてくださいましたけども、セブ島のコロナ禍、あまりにも長いコロナ禍、そうなんですよ。日本でいうと緊急事態宣言が永遠に明けていないような状況の中、やっと一筋の光が見えてきた、外国人が入ってこれるのかとなったところのこの台風ですよね。そうです。普通に考えたら心が折れてもおかしくないところだと思うんですが、そうですね、やっぱり今回もフィリピン人元気ですか？元気ですね、本当に。どこ行ってもなんか家飛んじゃったよ、ははははとか言って笑ってますからね。私の友人からもね、今家が屋根がないんだよなんて平気でメールが来るんですけれども、本当星がよく見えるとか言ってますからね。本当になんだかね、私たち日本人はそこからなんか学ばなければいけないようなそうです気がね、たくさんしていますが、じゃあどうですか、もう20日ほど経過していますが、その直後、それから今とどんな経過を経ていますか？直後は本当に物資が、特にお水ですね、飲み水とかが全然手に入らなくて、停電がずっと未だに広範囲で停電も断水も続いてますので、やっぱり飲み水、生活水、あとガソリン、そういったものが全く手に入らなくて、あとはあれですね、ATM とかも10時間並んだとかいう人もいるぐらいで、非常に厳しい状態が続いてたんですけれども、今一部少しずつですね、そういったインフラもよくはなってきてるんですけれども、未だにやっぱり田舎であったりとか山岳部であったりとか、あとは小さな島々っていうのはもうどうなってる状態かもわからないぐらいで、やっぱり携帯電話とか Wi-Fi とかが全くつながらない地域が多いので、ちょっと被害状況もわからない中で、多分もう本当に大変な生活を強いられている方たちがたくさんいますね。まだそうですよね。今気候としてはセブ島何度ぐらいなんでしたっけ？気温ですか？はい、気温としては、台風一過の時はもう40度近く本当にすごい暑い日が続いていて、で、それはある意味濡れてしまったものを乾かすには良かったんですけれども、飲み水がない中のその炎天下っていうのは非常に辛かったですね。で、そこから今度1週間ぐらいの長雨が続いたんですよ。で、そうするともう屋根もない状態で雨がずっと降っていて、もう寒い。で、寒くても着るものも毛布もない、そういった状況が続いていまして、今少しまた天気が晴れたりとか曇ったりして少しずつ良くはなってきてるんですけども、なんか本当に踏んだり蹴ったりですね。はい、ですよね。もう本当に皆さん自身も、要は被災されている純子さん自身も、あと今このインターネットをね、貴重な今フィリピンの中でセブンの中でインターネットが通じる救急イングリッシュという、そうです、英会話スクールの会議の会場を借りての通信ですが、皆さん自身の日本人の皆さんの心は折れていないですか？そうです。観光業の方たちは相当きついと思いますね。特にマリンスポーツとかは船が8割方船が全部壊れてしまっているので、やっぱりこの観光業の再開に向けて多分お金をかけて船をね修理したりとかいろいろ準備していたものが全部なくなってしまったりとか、あとは飲食業の人たちも観光客が戻ってくると思って新しく店を開けたのにガラスが全部割れてもね営業できない状態とか、そういった方たちはやっぱりちょっと心がやっぱり折れて、ちょっと帰国を検討される方たちも増えていると思います。そうですよね。私もその一人なんですが、セブ島という場所は日本人が初級者の時に英語を勉強する場所としてここ10年間ぐらい広がった場所だと思っています。で、たくさんね、いい思い出があったり、お世話になったという気持ちを持っている人、私も含めてたくさんいるんじゃないかなと思ってます。私たちが今できることってどんなことでしょうか？
そうですね。まずはこの日本で全然報道されていないので、この状況を今耳にしてくださった方たち、ぜひフィリピン大変なんだ、大変らしいよっていうことをちょっと周りの方に発信していただくだけでも本当に大きな助けになると思いますし、あと本当にもう1000円でも500円でも今本当にご飯が食べれない人たち、暖かい毛布がない人たち、屋根がない人たちがたくさんいますので、そういった方たちのために少しでも皆様のお気持ちをご寄付いただければ、それを私たちの方で確実に必要としている人たちのところに届けさせていただきたいと思っております。本当に世界中でいろんなことが起こっているっていうのもありますが、本当にびっくりするほど日本で報道がないんですよね。そうですね、それが本当に悲しいというか、本当に切ないですね。そうですよね。先ほども救急イングリッシュの今会場を提供してくれている社長と話しましたが、皆さん普通に明けましておめでとうとそうなんですよ。みんな何も知らないんだよと、そうなんですよ、普通におっしゃっていましたが、本当そのぐらい報道がない、なんで、本当に小さな力ながらこういった放送で知らせていきたいなと思ったんですけれども、そうですね、まず何かセブ島といってピンとくる方、ちょっとこういうことがあったっていうことを少しでも知っていただけたらなと思っています。また、詳細な被害状況について、誰でもヒーローさんの方でまとめてくれています。誰でもヒーロー、ローマ字で誰でもヒーローと検索しますと、複数サイトが出てきまして、またそこでですね、1000円からクレジットカードで募金ができるサイトも用意してくれていますので、何か気持ちの動いた方、募金していただけたらと思います。私もこの後すぐに募金させていただきたいと思います。ありがとうございます。はい、まずはね、今日も活動した後の収録ということでこのように参加いただいたんですけれども、本当に私、純子さんの笑顔だけでも話しぶりだけでもなんだか私の方が励まされてしまいまして純子さんがねセブ島に疲れた時のような気持ちに、なんだか私の方がシリアスな顔しちゃって、なんかちぐはぐな感じ、ね、何か私にできることがあればまた報道等を通じて応援させてもらえたらと思います。本日は短い時間ではありましたが、誰でもヒーローの内山純子さんにご登場いただきました。本当にどうもありがとうございました。ありがとうございました。いや、なかなか感じるものがありましたね。そうですね。ね、モンスターアカデミアももともとセブ島でスタートしていて、上子さんは何年ぐらい住まれたんですか？私は4年間住んでましたね。4年住んでたんですね。そうするとなかなか心痛もあったんじゃないですか？そうですね。従業員から写真送られてきたりして、やっぱり家とかも屋根とかも飛ばされてましたし、結構心痛かったですね。いや、本当にあれだけ純子さんが明るく言ってくれるとね、なんかね、どう思っていいのかなんだけど、割と写真見るとなかなかですよね。いや、本当に写真見るとひどいですね。言葉失いますよね。もう本当何十人っていう家族が屋根のないところで水もなかなかなくっていうね、そうですね。ですよね。従業員の皆さんとか連絡取れましたか？連絡取れましたけれど、なんかその台風があった日から1週間ぐらい経った時が一番ひどかったっていうふうに言っていて、いよいよ水もなくなってきたし、ジェネレーターで回っていた電気も尽きてきたし、っていうところで、そこからまたちょっと連絡取りづらくなったりとかはありましたね。本当に収録中もね申しましたが、日本での報道がほぼない状態です。知らなかったという方も結構今でもね、セブ島とオンライン英会話で学んでいる皆さんでさえ知らないってことがあるんじゃないかと。もしかしたらその向こうの先生はすごい状況で授業を教えてるかもしれないし、教えている人を多く知っています、コロナのせいなんかもあって報道用の写真が撮れないとか、インタビュー映像が撮れなかったりっていう事情があるだろうっていうのを私も近い業界人として分かりますが、オンライン英会話の影響もあって親しみを持っている人もたくさんいると思いますので、この放送をたまたま聞いてくれた報道関係の方などいらっしゃいましたら、私の名前高野美穂で検索して連絡いただければ、確実に写真だったり動画、インタビューを現地とつなぎますので、もし何か心に響いた場合、どうか報道してもらえたらと思います。ここでですね、現地を一緒になって応援してくれているミュージシャンの方がいますので、1曲お届けしたいと思います。ジョージさんでヒーロー。他人が望むレールを突き進み続けても、あなたらしくはなれない。あなたが望むレールを作り突き進むのが
あなたらしくなれる魔法自由に生きよう今までは誰かの期待に沿ってただけ新しい日々を受け入れよう何もしなきゃ何も変わらない大人になったでしょ自分の好きや嫌いなことがはっきり分かってきたでしょいいんだよあなたというだろう漫画の主人公はあなたしかいないんだから自由ジョージさんでヒーローでした。ではね、ちょっとしんみりした話もしちゃいましたが、ここはフィリピンマインドで元気にいきましょう。